で今日はすごく欲張りな内容なのが、デザインを良くしてかつその中身のコンテンツまで良くしようっていう、そういうセミナーです。平均ページビュー、サイト滞在時間、検索結果ページへの直帰率、これは何を意味するか。これはサイトの人気度を表す重要指標なんです。新 SEO っていうのはどういう方程式か。すごく簡単です。古い SEO プラスユーザーの体験ですね。メニュー周りのヘッダーとかサイドメニュー、フッターのノイズはどんなものが多いのか、ワースト6を発表します。2年に1回か1年に1回サイト作り直さなくちゃダメですよ。どんな会社でも。フッターの半分以上がノイズっていうところが多いんだけど、そういうとこ大概1位とか2位には慣れてません。見やすいデザインとは何か。これ誰にとって見やすいかっていうと、お客さんでもないし、社長でもないし、取引先でもないんですよ。誰にとって見やすいかが重要なんです。それは Google を使っている検索ユーザーです。今この文章を読もうという人がどんな辛い目に遭ってるかとか、どんなことに悩んでるかっていうのを理解してあげた上で、それって大変ですよねとか辛いですよねっていう言葉を少し書いてあげるんですよ。そうすると、あ、この人だったら聞いてもいいかなっていうふうに心を開いてくれやすくなってくるんです。